みがこんなけりゃいいと男やなら誰でも思う。早いもんだね20歳を過ぎて今日はお前の花嫁姿送る言葉はないけれど風邪をひかずに達者で暮らせ花手まり3103花嫁さんが泣いたらあかん。父さんのことは心配せんでええ。きれいや今日のお前ほんまにきれいやな母さん。ゆうべ娘が酌してくれた酒の味さえ覚えていない。古い写真を指さしながらここが父さんそっくりなのと頬のあたりをなでながら涙ぐんでははしゃいでくれた。花手まり3103笑い話で済ませるけれど口じゃ言えない苦労もあった。嫁に行ったらわがまま言わずかわいい女房と言われてほしい。いつも笑顔を忘れずについてゆくんだ。信じた人に